土曜日でございますよ。オラサタデのお時間でございます。いかがお過ごしでございましょうか。こんにちは、デオでございます。さあ、8月8日でございますね。パパの日ってこともやっちゃうけどございますけどもね。まあ8月8日ということでございまして、なんか今週あれですね、日立シビックセンターの科学館研究劇場で入場者が250万人います。これね、そのうちの何回か僕行ってますからね。僕のカウントしてくださいね。よろしくお願いしたいと思います。まあ8月8日ということでございまして、母の日、葉っぱの日、パパの日、あとパチパチ、そろばんの日だってございます。そんな今日パチパチということでですね、についていろいろお話を伺っていきたいと思います。本日のゲストでございます。武田達夫さんです。よろしくお願いします。ようこそお越しくださいました。こんにちは。よろしくお願いします。武田さん、足かざしちゃってください。というわけで、改めてご紹介いたしましょうね。現在ですね、大洗町のホテルオーシャンビュー大洗で赤外線写真展を行われております。武田達夫さんです。よろしくお願いします。よろしくお願いします。さて早速でございますが、赤外線写真展で行われていることなんですけども、赤外線ってあれですか、よく2つとかで書かれてる遠赤外線とかっていうことがあります。赤外線という意味では同じですけども、遠赤外線というのはちょっと写真を撮る赤外線とは違うんですね。赤外線っていうのはやっぱりこう普通我々が見てる光といろんな見える光ですね。可視光と違って目に見えない光ですね。これ我々今これね、いろんな光が見えてますけど、これ僕らの視界には入っていないとか。そうなんです。いっぱいこの辺には赤外線が飛び回ってるわけですけど、だけども目に入ってきても、それを感じるセンサーが目にはないんですね。だから目には見えない。目に見えないものを使って写真を撮る。ただ目には見えないんだけども、いわゆるデジタルカメラのセンサーというのは赤外線を感じることができるんですね。だからデジタルカメラをうまいこと使えば赤外線でできた映像っていうのが見ることができます。ちなみに我々の身近なところで、赤外線ってなんか使われたりするんですか？いろんなことに使われてるんですけども、どこの家にでもあるのって言えばテレビなんかのリモコンですね。リモコンの前にこう小さなレンズがついてて、先ほど透明な部分ですね。そうですね。あれでテレビめがけてスイッチを押すと、スイッチを押せばテレビがつくし、それからチャンネルを変えたりとか、そういうことできますね。あれは赤外線でシグナルを送ってるわけです。なるほど。実はね、その本番前にですね、そのリモコンから出てる赤外線の光っていうのをね、写真で撮ってもらったんですよ。ご覧いただきましょう。こちら。これ普段ね、リモコンのボタンを押しても、このように光ってるっていうのは見えないんです。そうなんですね。赤外線だから目には見えない。だけども写真撮るときにカメラのセンサーっていうのは、赤外線を感じることができるものですから、それを写し取ってるわけですね。で、さらにこれをですね、いわゆるその赤外線フィルターをかけて、このリモコンを使って写真を撮りますと、こんな感じになる。怖いよ。ですね。赤外線フィルターっていうのは普通目に見える光をカットするんです。ただし赤外線だけは通すということなんで、普通とちょっと違った感じ。これ後ろも背景も見えてるのは、あそこからも赤外線は多少は出てるということですね。で僕の顔の中心が光っているのがリモコンのそうですね。光です。赤外線ですね。そうですね。はあ、面白いですな。いろんな意味で怖いですけどこういったものを使って、赤外線の何ですか、パワーというか、特色を使って写真を撮られる。そういうことですね。
で、ちょっといくつか撮られたお写真をはいご用意いただいておりまして、ちょっと見てみましょうか。これはですね、赤外線っていうのは、まあ、いろんな性質があるんですけども、はい一つの性質は空気中に細かいこう水滴ですね、だからもやとか霞とか、はいそういうのがあってもそういうのがあんまりあるとこう普通の光通らなくなっちゃう、見えないんですけども、ぼんやりとしたものが撮れますよね。ところが赤外線はそういうのに影響せずに届くんですね。だから赤外この写真でいうと左側のこの左の右も同じ場所なんですけどもね、はい左側は天気が曇りの天気だったんですけど、遠くの山が見えないんですね。ところが同じ時にそれにこう赤外線、写真で撮ると、右側のようにはっきりと、これは実は能登半島から立山連峰を撮った、まあ、50キロぐらい離れたところにある山なんですけども、もやで見えないものが見えるようになると、そういうこともあるんですね。面白いですね。さあ、続いてのお写真いきますかね。これはですね、非常に薄いもので密着していると、光がこう、まあ、赤外線がこう入ってで、そして反射してまた戻ってくる、のにこう薄いものだったらあんまりこう減らないわけですね、通り抜けるときに。だから通過してくる、通過してまた戻ってくるんですけども、これは水の水槽の上にある睡蓮ですね、睡蓮の葉っぱがですから、葉っぱが非常に薄くって、しかもこれ、こう太陽の下で非常に赤外線が強いところなんですよね。で葉っぱは薄いし葉っぱは密着してるしという条件がありますから、これを左側は普通の光で撮ったものですけど、右側のように赤外線で撮るとちょうど真ん中辺の葉っぱを見ると分かるけど、下側の葉っぱの輪郭がちょっと見えますね。そういうようなこともあるわけです。で、ちょっとさらにこの素敵な風景写真があるっていうことなんですけども、これ雪景色ではない？そうよく言われるんですけども、これは実は水戸の七つ子公園っていうところの、写真なんですけどもね、赤外線の最も特徴的なことの一つなんですけども、緑の葉っぱっていうのは白く映るってことは非常に光を強く反射、赤外線を強く反射していることがあるんです。白く飛んじゃってるわけではない？飛んじゃってるんじゃなくて、赤外線を非常に強く反射してるんですね。この葉っぱには葉緑素っていうのがあるわけですから、葉緑素は赤外線をすごく反射するんですよ。で、もう風景写真を赤外線で撮ると、必ず木がありますから、その木っていうのはこういうふうによく見えるんですね。でよく見えるといっても、その葉緑素がどういうふうに含まれてるかとか、葉っぱの構造とかいろんなもの、いろんな条件によって反射の具合違いますから、こういうふうに木によって違って見えるんですね。で、さらに皆さん馴染みのある風景が不思議な世界観になって写ってる写真もあるんですけども、出せますよね。これですよ。これはですね、これ一瞬ね、何の情報もなしで見たら樹氷川っていう、そうですね、ちょっとそういう感じがしますね。ですからこちらは、これはですね、日立海浜公園の、コキアなんですね。コキア、秋10月頃になるとってことは真っ赤なんです。これ真っ赤な本来真っ赤なコキアが、そうなんです。その赤外線を反射してるがゆえに、こういった色味、真っ赤にも紅葉してるんですけども、まだ葉緑素があるためなんでしょうね。非常に赤外線をよく反射して、こういう色になるんです。これ奥側、写真の奥側が海なんですよね。そうです、太平洋ですね。黒いのは、そうなんです。これも赤外線の写真の特徴の一つでね、赤外線っていうのは水
でよく吸収されちゃうんですね。だから水がたくさんあると反射しないもんですから黒くですよね。だから赤外線の写真のこう見た時の特徴の一つはさっきの木が白くなる、これウッド効果っていうんですけど、それと水が真っ黒になるということが赤外線写真の大きな特徴なんです。面白いですね。さあ前半はですね、そんな感じで赤外線撮った写真を皆さんにご覧いただきましたけども、さらに後半は、深くお話を伺っていきたいと思います。ここで一旦お知らせです。武田達夫さんをお迎えしてお届けします。よろしくお願いします。さあ先ほどね、いくつかお写真を拝見させていただきましたけども、実際このね赤外線の特徴を生かした写真っていうのは専用のカメラがなんか撮るんですか？赤外線写真っていうのは実は全盛期からあるんですが、全盛期はフィルムカメラでしたね、みんな。そうです。20世紀ですね。20世紀はね。今はデジタルカメラになってるんですが、フィルムカメラはちょっと赤外線との厄介なところあったんですけども、デジタルカメラになってからは非常に撮るのが楽になったんですね。というのはデジタルカメラのセンサーが赤外線をよく感知する、感じてくれるんですね。だから普通のカメラであっても、赤外線写真撮れるんだけども、普通のカメラで普通の写真を撮ってる時に赤外線の影響が入っちゃうと色があんまり良くなくなっちゃうんですね。いわゆるその反射しちゃうからね、赤外線が混ざっちゃうとまずいんです。だから僕の場合はそのセンサーの前に赤外線をカットするフィルターが入ってるんですね。でそのフィルターを取って、自分でも取れますけども、取るのちょっと厄介ですから専門家に取ってもらってやると非常にいい赤外線カメラができるんですね。ただそうじゃなくて、そのままでも時間をかければ赤外カットフィルターが入ってるから赤外線がだいぶ減衰しちゃって撮るのに時間かかるんですけども、そういうことをいいとすれば、時間かかってもいいんだったら普通のカメラでも撮れる場合があります。ちょっとそのカメラをお持ちいただいて、2つ持ってきたんですが、こちらはそういうふうにあれを除いてあるんですね。赤外線カットフィルターをカットしちゃって、だからこれはもう赤外線カメラ専用の赤外線写真専用のカメラです。こちらは撮ってないんです。撮ってないけども、これはこれでも赤外線撮れるんですね。だから最近のカメラだったら選びさえすればですね、普通の何も手を加えないでもここにつけたフィルターは必要なんですけど、そのフィルターをつけさえすれば撮れると。でもね、武田さんね、写真っていろんな方法あると思うんですよ。なぜこの赤外線写真にハマったというか入り込んじゃったんですか？それはですね、なかなか難しいんですけども。難しい。僕でも理解できるように。要するに、写真で何を写真が面白いと思うかっていうことなんですけど、やっぱり色なんですね。色をどういうふうに表現できるかということなんですけど、赤外線っていうのはもともと色が目に見えないから色がないわけです。だけどもそれ見るためには何か色つけてやんなきゃいけないんで、ある決まった方法を使うと赤外線写真らしい色をつけることができるんですね。それが最初ちょっとなんていうか興味本位でやりだしたんですけども、実際にやってみるといろいろまだまだいろいろ考えないといけないことがたくさんありましてね、そういうことを考えながら写真を撮るっていうのは非常に面白いという考えですね。なるほどね。そんなですね、武
武田さんが非常に面白いって言われると僕らも面白いじゃないかなと思う風になってきましたけれども、そんな武田さんの写真が現在写真展で、見ることができるということでございますけれども、もうこれ開催中なんですね。もう開催中で、1月31日までやってるんですが、大洗町のホテルオーシャンビュー大洗、こちらの右ギャラリーの方で、開催されているということなんですけども、今回武田さんが撮られた赤外線写真何点ぐらいですか？展示してるのは20点なんですね。なるほど。ご覧いただいたようなちょっと不思議な写真が、たくさん見れることができるということですね。入場料とかっていうのはこれは全然無料です。無料で、見られるという、ぜひあれですよね、お子様もねお連れいただいて、なんと夏休みの新研究のとっかかりみたいな感じでご覧いただければと思います。というわけでですね、名残惜しいんですけど、もっともっとお話伺いたいんですが、これで改めてお話しいただきます。ということで今日のゲストは、現在ですね、赤外線写真展を開催されております武田達夫さんにお越しいただきました。どうもありがとうございました。ありがとうございました。